はい、こんにちは、僕です。シンフォーファイナルやっていきましょう。待って、新しいクエストをまた受信しましたね。東京を腹いっぱいに。東京の野郎どもで力を合わせるために大切なことがある。そう、全員が腹いっぱいでなきゃならねえ。市ヶ谷駐屯地あたりにいる肉付きのいい悪魔、ペンリルやペンドラゴンどもから魔界の霜降りと、英語デモロインを10個ずつかっぱいできてくれ。美食と東京の未来のためによろしく頼むぜ。ああ、英語デモロインは持ってる気がする。これは呪術、なんて読むんだろう。不安に揺れる人々の心に安寧を与えるために、東京団は強き力を欲しています。これなんだ、異教団だって。波いる悪魔の中でも、我が教団に近い力を持った悪魔。市ヶ谷駐屯地からすぐ南にある、東急御所に住み着いた、鬼神雨の太玉が持つ、大玉串の霊力ならば、我が教師の望みは叶えられるでしょう。なんかまた新しい勢力ができてる。と、避難地点確保。東京の外れ、六本木から東に人の住まないシェルター、天王洲シェルターがある。一般人を一時的に避難させる候補地として名前が上がり、調査に向かったが、凶悪な悪魔に邪魔をされてしまった。鉄壁の守りを持つ悪魔、国つかみ荒はばきを倒してくれ。荒はばきを倒す。あ、まあ、マカラカーンさえなんとかなれば倒せるのかな。まあ、ちょっとチャレンジクエストやっていきましょうか。で、ちょっと待って、紹介の人の話もね、聞いていきたいんですよね。多神連合が崩壊して、あとは、あれ、それ前に聞いた気がするな。話の内容変わってないのかな、もしかして。教え者レーダーが壊されたって、それ前聞きましたね。全く話の内容進展ないですね。何の音？ねえ、ナナシ。この音って。何の音？ペペチの前に、女の子が車輪を転がしながらやってくる。あれ、スティーブが出てくる。いや、しばらくぶりだね。忘れた頃に出てきますね。女の子に続いて、同じ方向からスティーブンがやってきた。誰だ？お前らの知り合い？いや、ずいぶん久しぶりに出てきましたね。初めて会う子もいるようだね。私の名はスティーブン。この子は東京の女神。東京そのものであり。東京の民の心に呼応している存在だ。だが今はみんなの心がすさんでしまったため、この子は本来の力を失っている。今東京は重大な局面にある。君たちの選択が大きく未来を分けるだろう。この子はそれを心配している。できることならどうかこれ以上この子を悲しませないでやってほしい。君たちなら自らの力で進むべき道を選び取ることができるはずだ。頑張りたまえ。スティーブンと東京の女神は元来た方向へと戻っていった。自らの力で進むべき道。やっぱ重要なニュートラルな感じなんですかね。もう少し具体性のあることを言ってもらいたいものだな。全くその通りだ。お前な。そんなことより今は市ヶ谷駐屯地へ向かうことが先決ではないのかね、主様。かわいい。うーん、もうさっさと行くよ、ナナシ。ギャップ萌えだよな。かわいすぎるわ。ちょっととりあえずじゃあ池袋に行きましょうかね。あ、待って、トピックがついてる。望み。停戦の解除、そしてハルマゲドンの開戦。やはりこうなってしまうのね。私は妖精たちのために、天使にも悪魔にも組みさない。私は私自身の道を進むつもりよ。だけど、その道を強要することはできないわ。もちろんあなたが道を間違えそうな時は呼び止めるし、道を踏み外しそうになったら手を差し伸べてあげる。でもね、決めるのは全部あなた自身なのよ。声を聞いて足を止めるのも、差し出した手を取るのも
全部あなたが決めること。大丈夫、私はあなたのことを信じているわ。あなたが進む道はきっと自由につながっている。だから自分を信じて、あなたが思う通りに進みなさい。ってなんか説教臭くなっちゃったわね。まああなたなら難しく考えなくて大丈夫よ。アレルヤ、俺は俺を認めてくれたお前らと一緒に戦いたい。俺がいたい場所はリーダーたちがいる場所だ。それは嘘じゃねえんだけど、まだどっか無意識の部分で迷いが残っている気がする。俺は阿部の兄貴を尊敬しているし、アシュラ界には義理がある。リーダーたちと一緒に行くって頭じゃ納得してても、多分まだ心のどこかにそういう心残りがあるんだ。でもこの先、どこかで必ず兄貴と戦うことになる。それまでには腹くくっとかねえとな。なんか市ヶ谷駐屯地に行ったらいそうですよね、阿部。最終戦争。世界に終末をもたらす最後の戦争、ハルマゲドンとも呼ばれる。多神連合が壊滅したことを受け、膠着状態が崩壊。天使側と悪魔側の停戦が解かれることとなり、最終戦争が勃発した。ルシファー両方、ルシファーもメルカバーも両方倒せばいいっていう感じなんですかね。そんなところかな。待って、パーティーはそのままでいいんだっけ？いいか。改札にやってきました、池袋の。奪うってのは気持ちいいな。なんで今まで我慢してたんだろう。それは俺がシャックス様に捧げるんだ。シャックス、邪魔するんじゃねえ。シャックスって懐かしいな。うるさい、僕が捧げるんだ。人々は理性をなくした目で互いを罵り争い合っている。争いを止めますか。止めよう。争いを止めるため前に出ると、集団の中にいる異質な影を発見した。あ、シャックスだ。人々が取っ組み合いの喧嘩を繰り広げる中、その影、悪魔は悠然と佇んでいる。心躍る見せ物ですね。まだ正気を保った人間がいたのかい。もしかして彼のお友達かな。ケンさん。ああ、ケンさんやられてる。お前、なんでまた来やがった。ガキが関わることじゃねえぞ。おやおや、強がるね。ブー様に助けを求めたりはしないのかい。こそ逃げろ。シャックスを倒せばいいのか。なんとけなげな人間だ。この町は本当に楽しいな。袋をおかしくした本人が何を言ってやがる。だからこそ言ってるんじゃないか。私の思う通りに物資を奪い争い合う人々の姿はとても素敵だったよ。無力な君が一人抗おうとする姿もなかなかに見せてくれたね。この献上金と共に語って聞かせたら、さぞルシファー様もお喜びになるだろう。くそったれが。悪魔は鬼滅の声を漏らしながら、ねっとりした視線をこちらに起こす。さて、せっかくここまで来たんだ。君も献上金の添え草として踊っておくれ。シャックス、何が弱点かな。さあ、君からは何を奪おうか。略奪行の名の由来堪能したい。略奪行って呼ばれてるんですか、シャックスって。多分アギかブフかどっちかだと思うんだよな。ブフからやってみようかな。ほら、じゃあアギだ。アギで確定だよな。あれ違うの？嘘。アギ聞くと思ったのにな。違うのか。あ、全然弱点わかんねえや。じゃあジオかガルかな。そうなるかな。パニックボイス。いや、まんまとみんな混乱させられてしまったな。闇討ち。いや、さすがに殺せはしないよな。混乱解けないぞ。ちょっとロキまで混乱してるんだけど、痛いな。
どうしようかな。じゃあザンマとかやってみますか。あ、マジか。じゃあジオかな。消去法でね。いや、パニックボイスどうにかなんねえかな、これ。痛すぎんだけど、攻撃が。回復しないとまずいよな。ぼーっとしてる。ジオダインやってみるか。ジオ弱点ですね。ジオ弱点だ。メパトナがあるじゃないですか。メパトナ使えばよかった、さっき。回復しないとまずいよな。いくらなんでも。これどうしようかな。宝玉林使う？使っちゃおうか、4つあるなら。もったいないけどな。で、ジオダイン。いや、ここで回復すればよかったな、メディラまで。失敗した。ジオンが。ジオンガストーンで。私の前に立つ。鎧同士をやってほしいな、時には。マカジャマオン？こいつうざったすぎんな。うざったすぎるぞ。混乱して魔法封じられてしまったな。メパトラストーン使えばなんとかなるか。アイテムでメパトラストーン。もっとたくさん買っとこうかな。メパトラストーンね。この状態異常されんのかすげえ困るんだけど。状態異常防げないからな、今。せめて主人公は状態異常防げる装備、アクセサリーとか欲しいな。私の前に立つ。貫く風の陶器。衝撃属性が貫通か。あ、怖い。あ、弱点がまあいなければ耐えられますね。やっと状態以上誰もかかってないターンがやってきましたね。とりあえずみんなでジオダインをして、プレスターンを稼いでいきましょう。で、2周目でメディラマ。で、ジオダイン。いや、まだ赤くもなってないんですよね。やべ、またマカジャマオンしてきた。マカジャマオンとパニックボイスがうざすぎるんですけど。うざすぎる。どうしようかな。主人公でメパトナストーン使ってしまおうか。やっと赤くなりましたね。もうちょいで倒せるぞ。あれ、そっちに回っちゃう？まずいな。回復、ペリで回復する予定だったんだけど。あ、よかった、倒せた。状態異常がうざったかったな。またレベル上がった。もうすぐレベル70になるんだけどな。いや、魔力上げようかな。プリポイント140とか溜まってる。火炎ギガプレロマか、欲しいな。三部の合戦消してしまおうかな、じゃあ。で、デクンダはね、主人公に持たせておきたいかな。どうかな、ちょっと主人公に何を持たせるか、ラクンダ持ってるけど全然やってないからね。デクンダの方がいいかな。悪魔が消えたことで、人々は正気を取り戻していく。なんだ、なんでこんなところに。正気に戻ったか。また世話になっちまったな。しかしなぜここに来たんだ。ああ、その子供がいませんね。今週のためだ、面倒を見ると決めたから。おい、それはもういいよ。そういうことなんだろう。ったく、だぜったらねえぜ。よその手は借りねえと意地張ったまま、何もかもなくすところだったんだな。ありがとうございやす。ケンはペペチに深々と頭を下げた。相手はハンターっすよ。ハンターに頭を下げるなんて。恩人に頭を下げられねえ意地なんざ、ほら、いらねえよ。ケンさん、悪魔の野郎は
いなくなったんだ。この袋を今度こそ立て直しましょう。あんたとガキに恥じねえように。池袋のみんなを助けて終了。クリアできましたね。強かったな。また手がいる時には声をかけます。またあるのかな。それまでお元気で。まだ続きあるのかな。ケンさん待ってくださいよ。これで池袋も大丈夫だな。あの人はやるって言ったらやる人だしよ。負けてらんねえな。じゃあね、一つとりあえず片付きましたんで、あとなんだっけ。あ、令状。ハンターさんのおかげで池袋がどんどん賑やかになって、お店では商品がたくさん届いてセールもしてます。ハンターさん本当にありがとう。あとね、もう一つすごいことがあるんだよ。実はケンさんがこの前笑ってくれたんだ。でも笑っても怖い顔だったけどね。だよか。これか、呪術剥奪。違うな、これなんて読むんですかね。これ読み方がわかんないんだよな。三奪って読むみたいですね。呪術三奪。場所はね、市ヶ谷駐屯地からすぐ南にある。だから、どうしよう、渋谷の方に行けばいいのかな、とりあえずじゃあね。あ、待って、なんだっけ、なんかショップがなんちゃらって言ってましたね。ちょっとお店の様子見ていきましょうか、先に。どっちだ、こっちかな。いらっしゃいませ。いや、特にこれっていうものはないな。あ、いや、メパトナストーンちょっと買っとこうかな。多めにね。はい、メパトナストーンぐらいだよな。買っておいた方がいいな。また。じゃあなんだろう、武器防具装備屋さんはどうかな。なんか特に今のお店では変わり映えなかったな。前か、何の用だ。あれ、セールをしてるって言ってませんでしたっけ。セールしてないのか。どうしようかな。今は別に欲しいものないかな。まだ用が。欲しいって言うなら弾丸が欲しいですかね。不可属性が、まあ各属性があるんだ。魔風がつけられたらいいけど、弾丸買っとこうかな。銃を使う機会があるかわかんないけどね。いや、あるでしょ。なくはないでしょ。東の帝国に売ってた武器と同じものが売ってますね。まあいいか、物理攻撃。てか力は全く上げてないからね。あんまり武器新調する必要ないかな。まあいいや、特に何もなかったんで、何もなかったんで渋谷に行きましょうか、とりあえず。いや、多分渋谷から行くのが早いんじゃないかな。あ、待って、ターミナル。ああ、失敗したな。池袋で回復してくればよかった。渋谷の街はね、ターミナルから紹介までの距離が遠いんですよね。まずいよ。七し、敵の軍勢があんなに。どうしよう。すべて蹴散らすしかあるまい。この程度突破できんようでは、メルカバーは、いや、ルシファーは撃てんだろう。ねえ。待って、市ヶ谷に着くまでは、なるべく消耗を抑えておくべきよ。無用な戦闘は可能な限り避けた方がいいわ。やべえな。まっすぐ敵を倒しながら進むか、遠回りして安全に進むか、どうする。どっちでもいい。私は主様の後ろをついていくだけだ。主様。ね、主様。え、これを回避する。あ、ここじゃない？東急御所。東急御所って読み方でいいのかな？ここに行きたいんですよね。といったところで、待って、市ヶ谷駐屯地はすぐそこにあるんだけど、一旦ね、今回はこの辺で終わりにして、続きはまた次回やっていきたいと思います。次回もね、残りのチャレンジクエスト片付けつつ、駐屯地に行くという感じですね。それではご視聴ありがとうございました。ではまた。